こんにちは、春日部つむぎです。ディアブロをだいぶやりきったので次はブルプロに稲穂中です。次は FF と行きたいところですが、残念ながら PS5 お持ちでないのでした。ということでラダーもやや出遅れてる感があるので今回は挽回するためのアグロデッキ。試合の方は順調に1マナ2マナとキャスト。ここのディスカードは悩みますが、本当はシェオル落としたいけど戦乙女にしておきます。5マナまで伸びる保証がないのと、3マナのあいつのためですね。お相手無常の神キャスト、どうでもいいですが神川の神は種族神ついてないですね。まずアタックして、相打ち取ってくれたら美味しかったですがさすがにここは通され、第2メインで掃除やキャスト、戦乙女を食べて3飛行先生反婚。一応説明するとアーボーグの掃除屋は ETB とアタック誘発で墓地を1枚追放してそのカードの時は技能力を得ます。ついでに追放するたびプラスカウンターが乗るので簡単に最強生物を作ることが可能になります。本当は呪文つけるのが一番面白いんですが構築が歪むので今回はコンバット最強に特化させてます。とこちらは天然のコンバット最強生物を引きました。大縁焼けてる方のサリア。適当にアタックして墓地が超えないマッチアップなので若干掃除屋が寂しいですね。3点とってお相手残り13点。サリア守っておけばほぼ勝ちですが果たしてお相手コツか。さすがに除去1枚は持っていた。ここは当然対象スクレルブ。お相手ソーサリータイミングの除去しかないのでちゃんと呪文つけましょう。そしてケイリクス、これ普通のアブロだったら終了レベルの回り方。でもこちらには最強のカエルがいるんでね。さらに無鉄砲。お相手ほぼ100点のハンドでしたね。だが無意味だ。こちらのドローはホラーじゃない方のサリが。まず掃除屋でアタック。墓地を食べて4ターンクロックへ成長。そしてここでマナ倒すのはさすがに弱いので全部立たせて5です。お相手無常の神からサリアの隠された能力でタップ状態で戦場に出ます。そしてラスト1枚は存在の封印。神が勢いよく成長していきますがここで英雄の交友地起動。怪物サリアに呪文をつけます。お相手的には掃除や取らないと負けますがサリア取らないと勝てないという苦しい状態。そしてこちらは掃除屋でアタック。第2メインでシェオルキャスト。これで何もなければ次ターンに勝ちですがお相手トップと地、そして投了。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。黒風呂出ませんが2ターン目まで最強なのでキープ。こちらはダに出してエンド。こちらは人間兵士の方のサリアキャスト。お相手ディミーアカラー。これは刺さってそう。お相手何か止まってますね。切り崩しかな。まずアタック。そしてアーボーグの掃除やキャスト。お相手スタックで高橋さんキャスト。なるほどな。何にせよダニサリアは刺さってそうです。お相手まずアタックから。こちら残り18点。こちらはややマナフラ気味。まずシェオルキャストからいきます。アタックから入って除去切ってくれたらシェオル通ったけどやっぱり打ち消しですか。こうなった場合に掃除屋が最低限育つための先キャスト。嫌だったのはお相手がテイクして第2メインでシェオル打ち消しするパターンですね。お相手ベールのリリアナキャスト。最近強いやつ。当然マイナス2から悩みますがさすがにここはダニかな。黒幕はアタックしてこちら残り15点。こちらのトップはなかなか強い。2体でアタック。掃除屋が育ってエーデリンのおかげでベリアナが綺麗に取れます。お相手残り7点。カラー的にだいぶ厳しいはず。お相手まず切り崩し。そしてここはアタックせずにエンド。守るしかない状態までこぎつけたら後一押しです。
こちらの3つ社キャストに合わせてお相手高橋さんキャスト。まず防御して崖に人押しするどころか相手の背中を後押ししてしまった。とはいえ盤面はこちらがだいぶ有利。掃除屋はこれで最強生物にシェオルが来ても止まりませんね。お相手ここは高橋さん2人でダブブロー。じゃあ片方除去しますね。お相手切り崩しをトークンに、お相手これでこのターンは生き残ります。俺はお前の拳では死なん。サラダバフェイタル KO。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。さすがに1マリして、これもだいぶひどいですがダブマリするよりは、お相手1ターン目シントから間に合うかな。そして2ターン目サリア。これはあんまり効かないのでセーフ。こちらは懸念していた3マナ目と2ターン目の動きができていい感じの流れになってきました。お相手胴まといの先手キャスト。ここでこのターンの被弾を減らすためにサリアを除去します。2点受けて残り16点。こちらはここでグリッサ3をキャスト。これで盤面鉄壁。お相手無謀な敵対者キャスト。2マナで止まってますが動きが続きますね。こちらはまずアタック。グリッサ3の誘発で1ドローからのカエルサリアキャスト。お相手胴まといの先手キャスト。頭でっかちで攻撃的な盤面だが無意味だ。こちらはエーデリンキャスト。サリアだけでアタック。そしてエーデリンで出た人間はサリアで食べて1ドロー。これで敵対者ぶつけてライフゲインも許しません。4点入って残り13点。お相手さらに敵対者。悲しいくらいに頭でっかち。こちらはカゴをもたらす戦乙女キャスト。エーデリンを飛ばします。そしてエーデリン誘発の人間はサリアで食べて1ドロー。一切ライフゲインを許さずお相手残り4点。お相手シントキャストからのフルパン。ここで投了。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。これはかなり強いですね。キープ。お相手赤黒ランドからフェニックスのヒナ赤黒アブロですかね。こちらは1ターン目動きなくエンド。お相手赤黒アンタップイン2連打から熊野。さらに熊野やばい回り方してますね。こちらは3つ社キャスト。ここは掃除屋用に一番遠い草乙女を落としましょう。赤黒は本当に土地強いな。からの救い。これはヤバすぎる。ここはトークン取って5点テイク。しかしこちらも土地は順調。アーボーグの掃除屋をキャスト。3マナ3のミニ悪山。そしてここはアタックせずにエンド。ここで除去あるとかなり厳しいが、熊野が2枚裏返って、まずアタック。これは除去なさそう。エーデリンとスクイー特有のアタック誘発いらないやつ。からの千羽根のフェニックス。ようやく一息つけそう。こちらは怪物サリア出したいところですが、怪物サリア取られたくないので一旦このターンは遮断でみますか。作れる部と密通車を出して次のターンに備えます。掃除屋はブロッカーに回すのでこのままエンドで。お相手負け犬奇襲からフルパン。ここは素直に高い順にブロックかな。スクイーンをチャンプするほどではないのでこうで3点ゲインして8点受けて残り4点。こちらはシェオル出せるようになりましたが、サリアの速攻封じの方が不意の即死がないので安全でしょう。あとはブロッカー立ててエンドです。お相手フェニックスのヒナからタップ状態で戦場へ。召集兵キャスト。これはもともとタップ状態。そしてここでようやく動きが止まりました。こちらはシェオルキャストして守護者もキャスト。これでハンド使い切り。
攻めるのは次くらいからかな。喉首が腐るのでお相手の有効パイは少なそう。そしてフルパン。作れる部がいるので素直にブロックしていいですね。高い順にブロック。先制で2体落として3点ゲインして3点ルーズでライフ変わらず。ここでお相手投了。対戦ありがとうございました。というわけでアブザンアブロでした。一応の主役はこのカードですね。これを最大限強く使うために強い時は技能力持ちを優先採用したアグロです。そしてこのデッキを陰ながら支える足の好きな1枚がこれ。白でもルーティングができるという偉さに加えて実質にマナ3、2の高マナレシオ。これのおかげで赤抜きでも掃除屋が使えるよというのが今回のお話。1スクレル部、2密通車で強いの捨てて、3で掃除屋出すのが最強ルートですね。そして掃除屋を最強に仕立て上げるコンバット最強生物の面々。これらは掃除屋で食べても美味しいですし、これら自体が綺麗にマナカーブに沿ってるのでスキャストも美味しい。そして環境の話をすると、アフターマスからセレズニアカラーが急激に増えました。セレズニアはカウンター型にしてもエンチャント型にしても基本的にサイズで押してくるタイプなので、先制摂取はまさに天敵。それ以外にも白タンや兵士など除去がそれほど多くないアグロが増えたので、最強生物どかせないなら勝ちですよっていう試合はかなり多いですね。細かい話、切り崩しは除去として見るならこれでもいいんだけど、大アグロで1ターン目に動きたいために入れてるのでちょっと不敵。1ターン目にキャストするいいクリーチャーがあるなら除去じゃなくてもいいと思うんですけどね。これもちょっと試したんですが除去と比べてどうかなって感じ。サリアとかが頭でっかちになるとかなり強いですけどね。デッキの紹介は以上です。さてこのデッキの強さですが、なかなかですかね。速攻でライフ削り切るデッキじゃないので、レターリチャンドラがはびこっていた禁止改定前は結構苦しかったんですが、今は黒いデッキが減ったのでだいぶやりやすくなりましたね。代わりに増えた青白系のコントロールもそれはそれできついけど、最強生物でアグロを積ませてニヤニヤしたい人はぜひお試しください。ということで以上です。いつもコメント、いいね、高評価、広告等ありがとうございます。動画に反応がもらえるととても嬉しいです。またチャンネル登録やフォローまだの方はよろしくお願いします。目指せ3000人です。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。